私の誕生日だ。たまには食事でも付き合えよ、中山。やめておく。どうせ外野がうるさいんだろう。イカれた宴はうんざりだ。ははイカれた宴とは言いやがる。だが、それなら二人きりってのはどうだ。同室の付き合いだ。特別に可愛がってやるぜ。へえ、特別にね。ずいぶんとでかい釣り針だ。相当の見返りがなきゃ食いつけねえ。それこそ私にオールインしてくれるほどの特別な見返りがなきゃな。かわいげがねえ。やすやすと釣られる気はないってか。だがまあ他のやつらと違って簡単に釣られないから、お前は面白い。これからも他の雑魚なんかに釣られるなよ。こっちのセリフだ。ブライアン先輩、やっぱかっけー。威厳あるし強いし。まいつか俺の背中見せてやるけど。誕生日おめでとう、シリウス。毎年この日を祝えること大抵至極に思っている。幼い頃からのおよしみだ。部屋に花を送っておいて。なるほど、さすがは皇帝様。おべっかにお飾りとは。けど私が欲しいのはそんなのじゃない。わかってるだろう。ふむ。というと私との切磋琢磨が望みか。惜しいが違う。剣伐土壌だ。なるほど、両上琥珀、そういうことか。いや、あくまで優勝劣敗だ。参ったな。どうあがいても安穏無事とはいかないようだ。だが本当は嫌いじゃないんだろう。牙を剥いて後ろから敵を刺すのは。安心しな、その成人面すぐに剥いでやるからよ。うん、君の強さはその意志の固さゆえ、私もよくよく気をつけねばな。ステージでもレースでも誰かを楽しませる私でありたい。きらびやかな夢を見せたいんだ。